レッスン1、ハイキングに行きませんか？ねえ、アナ、週末のアイディアがあるんだ。ハイキングに行くのはどう？こんにちは、ジョン。いいですね。自然の中にいるのが大好きなんだ。パーフェクト。ハイキングギアを用意して、ルートを計画しましょ計画のようですね。スナックとお水も用意できます。う。絶対に。トレイルでは水分補給とエネルギー補給が必要です。天気予報をチェックして、ハイキングに適した日かどうか確認しましょう。いいアイディアだ。安全第一だし、雨に降られたくない。すべての詳細が分かったら、待ち合わせをして冒険を始めましょう。計画のようですね。じゃあ始めよ間違いない、ジョン。トレイルに出て、素晴らしいアウトドアを楽しむ時間です。う。行くぞ、アナ。楽しくて思い出に残るハイキング旅行に出かけましょ絶対に、ジョン。私たちのハイキングが笑いと美しい景色でいっぱいになりますように。教訓に、新しいノートパソコンの購入を考えている。う。ねえ、アナ。アドバイスが必要だ。新しいノートパソコンを買おうと思っている。こんにちは、ジョン。それはいい考えだ。あなたの要求はどのようなものですか？仕事やゲームにパワフルなものが欲しい。何か提案は？良い点です。評判の良いブランドの最新モデルをチェックすることをお勧めします。調べてみます。考慮すべき特定の機能はありますか？高速なプロセッサー、十分なストレージ、専用のグラフィックスカードを探してください。了解しました。そのことを念頭に置いて研究します。また、カスタマーレビューを読んで、信頼性とパフォーマンスを把握してください。それは賢いヒントです。アンナ、助けてくれてありがとどういたしまして、ジョン。さらにサポートが必要な場合はお知らせください。う。そうするよ。アンナ。アドバイスありがとうございます。問題ないよ、ジョン。ラップトップハンティングおめでとう。絶対に、アナ。完璧なテックコンパニオンを見つけるために頑張りましょ乾杯、ジョン。新しいラップトップがあなたに喜びと生産性をもたらしますように。レッスン3、今日の予定は？う。ねえ、アナ。今日の予定は？こんにちは、ジョン。大したことはない。ちょっと読書に追いつくつもりです。リラックスできそうですね。特に読んでいる本はありますか？しばらく読みたいと思っていたミステリー小説を始めようとしています。いいね。サスペンスと手がかりの世界に迷い込んで楽しんでください。ありがとう、ジョン。私にとってはいつもエキサイティングな脱出です。さて、今日は新しいコーディングプロジェクトに取り掛かります。それは面白そうですね。生産的でクリエイティブなコーディングセッションになりますように。ありがとう、アンナ。新しいことに挑戦できることにワクワクしています。リラックスして生産的な一日を過ごしましょう。乾杯、アンナ。それぞれのアクティビティを楽しみましょう。絶対に、ジョン。今日が喜びと達成感に満ち溢れますように。レッスン4、バーチャルチームビルディングのアクティビティはどうですか？ねえ、アナ。リモートチームメンバーの間でチームスピリットを育むことを考えていました。何かアイデアは？こんにちは、ジョン。重要だって同感だよ。
バーチャルチームビルディングのアクティビティはいかがですか？素晴らしい提案です。オンラインゲームやバーチャルハッピーアワーを開催できます。遠く離れていても、つながり、友情を築く楽しい方法です。また、オープンなコミュニケーションとコラボレーションを促進することもできます。絶対に。定期的なチェックインとチームミーティングは、関係を強化するのに役立ちます。成功を分かち合い、マイルストーンを祝うことは、チームスピリットを高めることにもつながります。また、ポジティブでインクルーシブな職場文化を築くことも不可欠です。本当、共感とサポートは、チームスピリットを育むのに大いに役立ちます。強固でつながりのあるリモートチームの構築に乾杯。乾杯、アンナ。遠くからでも活躍できるチームへ。絶対に、ジョン。どこにいても、私たちのチームスピリットが輝きますように。レッスン後、今週末は買い物に行きます。ねえ、アナ。今週末は買い物に行くよ。もちろん、新しい服が必要です。どんなタイプに興味がありますか？こんにちは、ジョン。楽しそうだね。カジュアルで着心地の良い服に興味があります。良い選択です。普段着には快適さが重要です。間違いなく。用途が広く、組み合わせやすい服が好きです。私はスポーティーでアスレチックウェアにもっと興味があります。私はアクティブでいるのが大好きです。それはあなたのアクティブなライフスタイルに合っています。機能的でスタイリッシュ。まさに、自由に動ける服が欲しい。さまざまな店舗を探索して、完璧な作品を見つけましょう。計画のようですね。ファッションアドベンチャーに乗り出す準備はできていますか？絶対に、ジョン。洋服の買い物を始めましょう。行くぞ、アナ。パーフェクトなスタイルを見つけましょう。乾杯、ジョン。私たちのショッピング旅行が成功し、楽しいものになりますように。教訓6、天気予報を確認して、それに応じて準備する必要があります。ねえ、アナ。旅行の準備をしているところです。天気予報を確認して、それに応じて荷造りしなきゃ。こんにちは、ジョン。それはいい考えだ。天気は時々予測できないことがある。絶対に、雨や日差しに備えていない状態で捕まりたくない。どんな天候にも適した服装を用意しましょう。同意した。重ね着オプションと防水ジャケットは必須です。また、重要な書類のコピーを常に携帯することを忘れないでください。良い点です。旅行中は後悔するよりは安全である方がいい。パスポート、ID、旅行日程のコピーは命を救うことができます。バッグを再確認して、必要なものがすべて揃っていることを確認しましょう。計画のようですね。準備万端で冒険に出る準備はできています。絶対に、アナ。スムーズで楽しい旅を。乾杯、ジョン。私たちの旅が思い出に残る瞬間でいっぱいになりますように。行くぞ、アナ。冒険が待っている。レッスン7、自家製ラザニアが欲しくてたまらない。ねえ、アナ。自家製のラザニアが欲しくてたまらなかった。こんにちは、ジョン。それは素晴らしいアイディアだ。作ってから久しぶりだ。私はそれがどれほど美味しくて心地よいかが大好きです。私たちは料理の日を計画すべきだ。間違いない。
日付を設定して、必要な材料をすべて集めましょう。そして、それを特別なものにする秘密の成分を忘れないでください。ああ、はい。ラザニアを伝説にしている秘密の材料。友達を誘って一緒に楽しみましょうか。いい考えだ。良い仲間と美味しい料理を共有するのが一番です。ラザニアのごちそうを食べて素敵な思い出を作りましょう。香りと味はすでに想像できます。すごいことになるよ。自家製ラザニアと楽しいクッキングデーに乾杯。乾杯、ジョン。食欲をそそるラザニアと楽しい時間を一緒に過ごしましょう。料理を始めよう、アナ。キッチンが俺たちの名を呼んでいる。レッスン8、私はいつも新しい場所を探検したいと思っていました。ねえ、アナ。私はいつも新しい場所を探検したいと思っていました。どこがおすすめですか？こんにちは、ジョン。ワクワクする。海への旅行はいかがですか？素晴らしいアイデアです。私たちが砂浜でくつろいでいる姿を想像できます。日光浴をしたり、海で泳いだり、海岸のそよ風を楽しんだりできます。完璧な休暇のようですね。特におすすめのビーチは？パラダイスコーブというビーチについて素晴らしいことを聞いたことがあります。パラダイスコーブです。この南国の楽園への冒険を計画しましょウォーターアクティビティを楽しんだり、郷土料理を試したり、地域を探索したりできます。う。日常から抜け出してリフレッシュできるでしょ絶対に。新しい場所は常に新しい経験と思い出をもたらします。う。パラダイスコーブの美しさを一緒に発見できることを嬉しく思います。乾杯、ジョン。忘れられないビーチでのひとときを作りましょう。荷物をまとめよう、アナ。パラダイスが待っている。レッスン9、特定の食事療法や栄養計画に従っていますか？ねえ、アナ。ダイエットのことをずっと考えてたんだ。何か特定の食事療法や栄養計画に従っていますか？こんにちは、ジョン。バランスをとることと、いろんな食べ物を食べることが大切だと思うんだ。それは良いアプローチです。特に注目している食べ物は？食事には果物、野菜、全粒穀物をたっぷり入れるようにしています。それは健康そうですね。好きなレシピはある？サラダ、炒め物、自家製スムージーを試すのが好きです。いいね。自分が楽しめる栄養価の高いオプションを見つけることが重要です。絶対に。体と味覚の両方に栄養を与えることがすべてです。制限したり、避けようとしている食べ物はありますか？私は加工食品や砂糖の添加を控えるようにしています。それは理にかなっています。私たちが何を消費しているかに注意することが重要です。本当。個々の体に最適なものを見つけることです。バランスの取れた栄養たっぷりの食へのアプローチに乾杯。乾杯、ジョン。ヘルシーで美味しい食事を楽しみましょう。アンナ、美味しくて栄養価の高いレシピを探り続けましょレッスン10、どうやってそこにたどり着く予定ですか？う。ねえ、アナ。旅行の計画をしていたんだ。理にかなっている。どうやってそこに行くつもりなの？こんにちは、ジョン。私は飛ぶよ。目的地に着くにはこれが一番早い方法だ。それは便利です。もうフライトを予約しましたか？
まだです。まだ一番お得な情報を見つけて詳細を確定しないといけません。時間をかけて価格を比較してください。お得に買う価値はあるよ。絶対そうするよ。いくらかお金を貯めることはいつもおまけだ。予約したらお知らせください。到着の手配をいたします。そうします。同期して一緒に旅程を計画すべきだ。絶対に。詳細がわかれば、手配は簡単になるだろう。私たちの旅と、あなたと一緒に新しい場所を探索するのを楽しみにしてい同様に、ます。アンナ、エキサイティングな冒険になるよ。思い出に残る旅と忘れられない体験に乾杯。乾杯、アンナ。スムーズなフライトと素晴らしい発見がここに。忘れられない旅にしよう、ジョン。レッスン11、オンラインのプライバシーは重要です。ねえ、アナ。オンラインプライバシーは重要です。自分のプライバシーはどうやって守っているの？こんにちは、ジョン。間違いなく、それは極めて重要です。私は強力でユニークなパスワードを使ってい良い習ます。慣です。パスワードマネージャーは使っていますか？はい、そうです。すべてのパスワードを安全に追跡するのに役立ちます。それは賢いことです。二要素認証についてはどうですか？セキュリティを強化するために、可能な限り有効にしています。素晴らしい。フィッシング詐欺を避けるためのヒントはありますか？メールの送信者を再確認し、不審なリンクをクリックしないようにしています。賢明な動き。オンラインで個人情報を保護するのはどうですか？何を共有するか、誰と共有するかについては慎重です。気を配ることが重要です。他に講じているプライバシー対策はありますか？私は定期的にデバイスを更新し、信頼性の高いウイルス対策ソフトウェアを使用していしっます。かりしたステップ。オンラインプライバシーの保護に拍手を送ります。乾杯、ジョン。デジタルの世界で安全を保つためにね。アンナ、これからも警戒を怠らず、オンラインプレゼンスを守りましょレッスン12、直接予約するべきですか？それともホストに連絡するべう。きでねえ、すか？アナ。これらのバケーションレンタルについて聞いたことがある。直接予約するべきですか？それともホストに連絡するべきですか？こんにちは、ジョン。場合によります。直接予約すると便利で安心です。それは理にかなっています。しかし、ホストに連絡することで、より多くの情報が得られる場合があります。本当。彼らは追加の詳細を提供したり、私たちの質問に答えたりすることができま滞す。在中にサプライズがあってほしくない。多分ホストに連絡した方がいいでしょ疑問や特別なリクエストがある場合は、事前に明確にしておくと良いでしょう。う。さらに、ホストの応答性と有用性を感じることができます。これは、スムーズで楽しい体験をするために重要です。ホストに連絡してどうなるか見てみます。パーフェクト。必要な情報がすべて揃っていることを確認しましょう。完璧なバケーションレンタルとストレスのない滞在を見つけて乾杯。乾杯、ジョン。思い出に残る、手間のかからない休暇を過ごしましょう。アナ、宿泊施設を確保しよう。冒険が待っている。教訓13、深夜はきつい。ねえ、アナ。深夜は大変だよね。私も。こんにちは、ジョン。絶対に、時々苦労することもある。
時間が遅くなるようなもので、目を覚まし続けるのは難しいように感じます。言いたいことはわかる。目を開けずにはいられないのが現実だ。深夜のおやつが欲しくなるのも魅力的だと思いませんか？ああ、間違いない。冷蔵庫を吸収したいという衝動に抵抗するのは難しい。深夜の映画やテレビ番組は両刃の剣になり得ます。面白いけど、寝るのがさらに難しくなります。そして、翌朝はムカつきと睡眠不足に陥ります。まるでスローモーションでカフェインを摂取しようとしているようなものです。はは、まさに。でもね、私たちは生き残って後で笑いますよね。絶対に。深夜は大変かもしれませんが、面白い話も生まれます。深夜を生き延び、睡眠不足の瞬間を迎えることに乾杯。乾杯、ジョン。夜更かしという面白い冒険に出かけよう。アンナ、ユーモアのセンスで深夜に取り組も第14課交通手段についてお話ししたいと思います。う。ねえ、アナ、問題ありません。常に準備しておいた方がいいです。他に話したいことはある？こんにちは、ジョン。実は、はい。私たちの交通手段についてお話ししたかったのです。いいアイディアだ。柔軟性を高めるためにレンタカーを借りるのはどうですか？それはうまくいくかもしれない。しかし、公共交通機関はどうでしょうか？便利な場合もあります。確かに、バスや電車を使えば駐車の手間を省くことができます。また、交通手段の費用と利用可能性も考慮する必要があります。同意した。それぞれの選択肢の長所と短所を比較検討する必要があります。多分、両方の組み合わせが最善のアプローチかもしれません。可能性はあります。日々の計画に合わせて組み合わせることができます。予期しない状況が発生した場合に備えて、代替案やバックアップ計画を立てておくと良いでしょう。間違いなく、輸送に関しては柔軟性が重要です。さて、決定を下す前に、オプションを調べて比較しましょう。計画のようですね。最適な移動方法を見つけよう、アナ。行くぞ、ジョン。移動手段の冒険が待っています。レッスン15、情報型の過負荷。ねえ、アナ。最近マスコミのせいでストレスがたまりますね。情報型だ。こんにちは、ジョン。言いたいことはわかるよ。時には圧倒されることもあります。ニュースや最新情報が絶え間なく流れているように感じます。確かに、起こっていることすべてについていくのは難しいです。そして、読めば読むほど不安になります。わかりました。休憩をとって、つながりを断つことが大切だ。情報を常に把握することと、精神的な健康を維持することのバランスを取る必要があります。絶対に。今日のペースの速い世界では、セルフケアを優先することが重要です。メディア消費を制限して、もっとポジティブなことに集中すべきかもしれない。それはいい考えだ。気分を高揚させるコンテンツに囲まれていると、違いが生まれます。メディアに圧倒されないように、バランスを取ろうと思います。何を消費するかは自分でコントロールできることを忘れないでください。ありがとう、アンナ。メディアの混乱の中で平和を見つけることに乾杯。乾杯、ジョン。より穏やかで幸せな心の状態に。アンナ、静けさを感じながらメディアの嵐の中を乗り切ろう。
レッスン16、自分のスキルをアピールすることが大事。ねえ、アナ。面接では自分のスキルを披露することが重要です。こんにちは、ジョン。絶対に、あなたが輝いて感動するチャンスです。自分の経験や実績をアピールすることは強い印象を与えると思います。それは素晴らしいアプローチです。面接では自信が鍵となります。私が自分のスキルをどのように応用したかについて、必ず具体例を挙げておきます。それは賢い戦略です。それはあなたの能力を効果的に発揮します。また、この役に対する私の熱意と情熱を示したいと思っています。絶対に。雇用主は本当にワクワクしている候補者を高く評価します。面接官にも聞けるよう、心のこもった質問をいくつか用意しておきます。それはいい考えだ。それはあなたの興味とエンゲージメントを示しています。印象に残り、競合他社から目立つようにしたいです。適切な準備をして自分のスキルを披露すれば素晴らしい成果を上げることができます。ありがとう、アンナ。面接の成功と就職おめでとう。乾杯、ジョン。面接で輝いたあなたのスキルに拍手を送ってください。アンナ、インタビューの準備をしておきましょレッスン17、熱帯の楽園に行こうと思っていました。う。ねえ、アナ。南国の楽園に行こうと思ってたんだ。こんにちは、ジョン。すごいですね。トロピカルな目的地はとても美しいです。ヤシの木、透き通った海、白い砂浜はすでに想像できます。はがきや夢に足を踏み入れるようなものです。暖かい太陽を肌で感じ、ターコイズブルーの海で泳ぎたいです。トロピカルな雰囲気と豊かな緑が静けさを醸し出しています。そして、美味しいトロピカルフルーツと爽やかなカクテルをお楽しみください。鮮やかな色からトロピカルな香りまで五感を刺激します。日焼け止めとサングラスは必ず持っていかないと。水着と帽子を忘れずに身を守りましょう。熱帯の楽園の魔法を体験するのが待ちきれません。忘れられない冒険になるよ、ジョン。アンナ、一緒に熱帯の楽園を探検して乾杯。乾杯、ジョン。一生続くトロピカルな思い出を作りましょう。南国の楽園への脱出を計画しましょう、アンナ。レッスン18、すべてのアトラクションを近くにいたい。ねえ、アナ。はい、それは素晴らしいことです。すべてのアトラクションに近寄りたい。こんにちは、ジョン。アトラクションの近くにいると便利になり、時間を節約できます。私たちはすべてを探索して体験する時間を最大限に活用できます。絶対に。長時間の通勤や交通の煩わしさを心配する必要はありません。地元の文化や雰囲気に浸るのが簡単になります。ランドマーク、美術館、人気スポットを簡単に訪れることができます。また、近くには食事やエンターテインメントを楽しめるオプションがたくさんあります。アクションの中心にいて、エネルギーを感じるのはワクワクします。さらに、必見のアクティビティや必見のアクティビティもお見逃しなく。私たちは自発的に行動し、冒険を最大限に活用することができます。私たちをアクションの中心に置く宿泊施設を見つけましょう。計画みたいだね、ジョン。すべての興奮を身近に感じることだ。アナ、アトラクションの中心に飛び込もう。教訓19、雨に降られるのは決して楽しいことではない。
ねえ、アナ。いいアイディアだびしょ濡れになるわけにはいかない。こんにちは、ジョン。絶対に雨に降られるのは決して楽しいことじゃない。髪と全体的な見た目を台無しにしますね。ああ、共感できるよ。濡れて縮れた髪型ほど悪いものはありません。そして、ずぶ濡れの靴や服が体にくっつくのを忘れないでください。気持ち悪くて、寒くてベトベトした感じがします。さらに、土砂降りの中、乾いた状態を保ち、避難所を見つけるのは難しいです。特に家から遠く離れている場合や傘がない場合は特にそうです。傘をひっくり返したり、吹き飛ばしたりして、傘の事故をかなり経験しました。傘を持って風雨と戦おうとするコメディショーのようなものです。確かに。準備をして、天気予報を確認しないといけません。そうすれば、予期しないにわか雨を避け、それに応じて計画を立てることができます。濡れずに髪型を保ちましょう、アンナ。絶対に、ジョン。雨滴を避けてスタイリッシュなままでいましょう。雨粒の合間に踊ろうぜ、アンナ。濡れずにね。レッスン20、週末の休暇を計画しようと思っていた。ねえ、アナ。週末の休暇を計画しようと思ってた。興味ある。こんにちは、ジョン。絶対に。週末の休暇というアイデアが大好きです。リラックスして充電する絶好の機会です。日常から一休みして、どこか新しい場所を探検することができました。私たちは街を脱出し、一緒に別の場所を発見することができます。ワクワクしそうですね。特定の目的地を思い浮かべていますか？山の中の居心地の良いキャビンやビーチサイドの隠れ家かもしれません。どちらのオプションも素晴らしいですね。冒険に出るよ。ハイキングに行ったり、ピクニックをしたり、静かな環境を楽しんだりできます。美味しい郷土料理に舌鼓を打ち、新しいアクティビティに挑戦してください。楽しく思い出に残るひとときが満載のミニバケーションになります。私を頼りにしてくれ、ジョン。素晴らしい週末の休暇を計画しよう。すごい、アナ。冒険とリラクゼーションに満ちた週末の準備をしましょ日常から離れて、素晴らしい思い出を作ろう、ジョン。レッスン21、ネットワーキングイベントを試したことはありますか？う。ねえ、アナ。ネットワーキングイベントを試したことはありますか？こんにちは、ジョン。はい、過去にいくつかのネットワーキングイベントに参加したことがあります。仕事上のつながりを広めるのに役立ちましたか？絶対に。ネットワーキングイベントは、新しい人と出会う絶好の機会です。それは知っておくと良いことです。私自身、いくつか参加しようと考えていました。試してみる価値はあります。誰に出会えるか、どんな機会が生まれるかは決してわかりません。ネットワーキングイベントを最大限に活用するためのヒントはありますか？親しみやすく、会話に参加し、注意深く耳を傾けてください。名刺も必ず用意しておきます。それは賢いやり方だ。これは連絡先情報を簡単に交換する方法です。隅に一人で気まずく立ってしまうことがないことを願うばかりです。心配しないでください。最初は少し怖いかもしれませんが、誰もが同じ理由でそこにいます。自分のコンフォートゾーンから出て試してみます。それがスピリットだ、ジョン。ネットワーキングの冒険を始めましょう。アンナ、プロフェッショナルネットワークを拡大し、新しい扉を開きましょう。乾杯、ジョン。
自信を持って魅力的にネットワーキングの世界をナビゲートしましょう。アンナ、私たちを新たな高みへと導くようなつながりを作ろレッスン22、何か象徴的な意味について学びましたか？う。ねえ、アナ、素晴らしい。それは嬉しいですね。何か象徴的な意味を学んだの？こんにちは、ジョン。はい、蝶は変容と変化の象徴としてよく見られることが分かりました。それは魅力的だ。では、蝶を見ることは誰かの人生にポジティブな変化をもたらすことができるのでしょうか？まさに、それは個人の成長と新たな始まりの可能性の表れかもしれません。うわ、自然には独自のメッセージ送信方法がありますよね。絶対に。多くの文化や信念は、象徴主義を様々な動物や自然の要素と関連づけています。他に出会った象徴的な意味はありますか？はい、例えば、ハスの花はしばしば純粋さと悟りの象徴と考えられています。それは美しい。自然がこんなに深い意味を生み出すことができるなんて驚きです。本当にそうです。シンボリズムを探求することで、自然界への感謝の気持ちがさらに深まります。身の回りにあるこれらの象徴的な要素には必ず目を光らせておきます。それは素晴らしいアイデアです。日常の経験をより有意義なものにすることができます。隠された象徴性を発見し、ポジティブな変化を受け入れることにしましょう、アンナ。乾杯、ジョン。私たちを取り巻く世界の美しさと意味を見つけましょう。自然が送るメッセージを解読しよう、アンナ。第23課、ハイキングに行ってアウトドアを楽しもうと思っていました。ねえ、アナ。お元気ですか？元気だよ。こんにちは、ジョン。結構元気だよ。ありがとう。あなたはどう？質問してくれてありがとう。私も元気です。ねえ、週末は何か予定ある？そうでもない。ただ気楽にやるだけだよ。あなたはどう？ハイキングに行ってアウトドアを楽しもうと思っていました。それは素晴らしいですね。新鮮な空気と自然はとても若返らせてくれます。絶対に。リラックスして運動をするのに最適な方法です。特定のハイキングコースを考えていますか？はい、近くの山にはずっと探検したいと思っていた美しい小道があります。完璧な冒険のようですね。私を仲間に入れてください。素晴らしい。自然の美しさに囲まれて素晴らしい時間を過ごせます。待ちきれません。忘れられない週末にしようよ、ジョン。アンナ、ハイキングブーツを紐で締めてトレイルに出よレッスン24、それはアーバンスタイルと呼ばれています。う。ねえ、アナ、本当に？なんて呼ばれてるの？こんにちは、ジョン。アーバンスタイルと呼ばれています。彼らはユニークでトレンディーなファッションセンスを持っています。ああ、聞いたことがある。他のスタイルと何が違うの？アーバンスタイルとは、カジュアルとストリートウェアの要素をスタイリッシュに組み合わせることです。快適さとファッション性が融合したってこと。まさに、スニーカー、グラフィック T シャツ、破れたジーンズ、ステートメントアクセサリーが含まれていることがよくあります。かっこいいですね。試してみて、ワードローブを変えてみるかもしれません。そうすべきだ。楽しくて多彩なスタイルを試してみてはいかがでしょうか。
アーバンスタイルの有名なインフルエンサーやブランドはありますか？間違いない。ソーシャルメディアにはアーバンファッションを紹介するインフルエンサーがたくさんいます。ナイキ、アディダス、シュプリームなどのブランドも人気です。それらをチェックしてインスピレーションを得ないといけません。最新のアーバンスタイルのトレンドを常に把握しておくのに最適な方法です。共有してくれてありがとう、アンナ。都会のファッションの世界を探求できることにワクワクしています。どういたしまして、ジョン。ワードローブに都会的な雰囲気を加えましょう。アンナ、自信を持ってアーバンスタイルをロックしよレッスン25、ビーチトリップは素晴らしい。う。ねえ、アナ。行ったことないけど、行ってみたい。こんにちは、ジョン。ビーチ旅行は最高ですね。一緒に計画しましょう。太陽を浴びたり、つま先で砂を感じたり、海で泳いだりできます。絶対に。リラックスと楽しさに満ちた完璧な休暇になるでしょう。特に思い描いているビーチはありますか？透き通った海とヤシの木がある熱帯の楽園はいかがですか？それは夢のように聞こえます。素晴らしい景色はもう想像できます。砂のお城を作ったり、ビーチバレーをしたり、美味しいシーフードを楽しんだりできます。そして、上に小さな傘を乗せた爽やかなドリンクもお忘れなく。乾杯。究極のビーチバケーション体験です。快適さを最大限に高めるために、日焼け止めとビーチタオルを必ず持参しましょいいアイディアだ。日焼けしたり、海岸でのんびり過ごすのを逃したりしたくありません。う。海風を感じ、波が打ち寄せる音を聞くのが待ちきれません。私も、ジョン。思い出に残るビーチアドベンチャーの準備をしましょう。アンナ、リラクゼーションの海に飛び込んで、美しいビーチの思い出を作りましょレッスン26、お腹が空いていますか？う。ねえ、アナ。お腹すいた。こんにちは、ジョン。はい、お願いします。美味しい食事には抵抗できない。今日の新しいイタリアンレストランを試してみてはいかがですか？美味しそう。パスタを食べたい気分だ。素晴らしい。今夜は予約するよ。パーフェクト。それで夕食の計画は決まった。ラザニアのチーズの美味しさはもう味わえます。そして、ミートボールを使ったクラシックなスパゲッティ料理が欲しいです。デザートにはガーリックブレッドとティラミスが欠かせません。考えているだけで口の中が水っぽくなる。お腹を空かせて満足のいく味覚で帰ろう。絶対に。忘れられないごちそうになるよ。アンナ、美味しいイタリア料理の夜に備えましょ待ちきれないよ、ジョン。一緒に美味しいディナーを楽しみましょう。う。ボナペティット、アンナ。フードアドベンチャーを始めましょレッスン27、今日は新鮮な野菜を買いました。う。ねえ、アナ。今日は新鮮な野菜を買ったよ。素晴らしい。その材料で炒めたらどう？こんにちは、ジョン。計画みたいだね。炒め物はいつも美味しくて手っ取り早い食事です。ピーマン、ブロッコリー、人参、マッシュルームがあります。他に何を追加すればいいの？タンパク質を補給するためにスライスした鶏肉や豆腐を入れてみましょう。いいアイディアだ。そして、醤油、ニンニク、生姜で味付けすることもできます。
そしたらいい味になるよ。ごまを振りかけてカリカリにすることもできます。私はそれが好きです。ごまの良さを少し加えて炒めます。ご飯と一緒に出すのをお忘れなく。もちろん、ふんわりしたご飯が乗っていないと炒め物も完成しません。カラフルで風味豊かな一品になりそうです。そして最高の部分は、好みに合わせてカスタマイズできます。それは本当です。スパイスのレベルを調整したり、お気に入りの野菜を加えたりできます。料理のスキルを生かして美味しい炒め物を作りましょう、アンナ。準備できてる、ジョン。キッチンで美味しい魔法をかけよ鍋を用意して、アンナ。炒め物の採点の時間です。レッスン28、庭で育てることに主に焦点を当てていることは何ですか？ねえ、アナ。庭で育てることに主に力を入れていることは何ですか？こんにちは、ジョン。私は主にトマト、キュウリ、レタスなどの野菜の栽培に焦点を当てています。それは素晴らしい。新鮮な自家製野菜はきっと素晴らしい味がするに違いありません。彼らは間違いなくそうします。自分で食べ物を育てることには満足感があります。想像できます。菜園を成功させるためのコツはありますか？十分な日光を当てて、定期的に水をやり、土壌に肥料を与えてください。それを心に留めておくよ。ずっとガーデニングに挑戦したいと思っていました。一見の価値ありです。努力の報いに驚くだろう。自家製のトマトとレタスで美味しいサラダを作ることはもう想像できます。それがその美しさです。労働の成果を美味しく楽しむことができる。小さな野菜パッチから始めてどうなるか見ていきます。それは良い始め方です。小さく始めて、経験を積むにつれて拡大していきましょう。アドバイスありがとう、アンナ。ガーデニングの旅に出られることにワクワクしています。どういたしまして、ジョン。ガーデニングを楽しんでください。野菜が育ちますように。アンナ、自分たちで新鮮で美味しい農産物を育てましょレッスン29、今日はとても天気がいい。う。ねえ、アナ。今日はとてもいい天気だね。こんにちは、ジョン。はい、外は綺麗です。一日のお出かけに最適です。近くの公園にハイキングに行こうと思っていました。参加してみませんか？いいですね、ジョン。ぜひ参加したいです。新鮮な空気の中で自然を探索しながら楽しい一日を過ごせます。これ以上は同意できませんでした。屋外にいるのはとても爽快だ。風光明媚な景色を楽しんだり、鳥の声を聞いたり、ピクニックをしたりできます。ピクニックに私を呼んでくれ。サンドイッチとスナックを持ってきます。素晴らしい。フリスビーを持ってきてゲームもするよ。それはとても楽しそうですね。楽しみだね。笑い、良い仲間、そして自然の美しさに満ちた一日になるでしょう。これ以上良い一日を過ごす方法は他にありません。ハイキングシューズを履いて、この美しい一日を最大限に活用しましょう、アンナ。絶対に、ジョン。一緒にアウトドアを楽しみ、素敵な思い出を作りましょう。アンナ、冒険と楽しみの素晴らしい一日を。レッスン30、都市を探検したい。ねえ、アナ。次の旅行のことを考えていたんだ。そこで何をしたいの？こんにちは、ジョン。
街を散策したり、郷土料理を食べたり、史跡を訪れたりしたいです。それは素晴らしい計画のように思えます。現地の文化に浸れることにワクワクしています。私も、通りを散策したり、隠れた宝石を見つけたり、新しい味を試したりできます。この町の美味しい料理を堪能するのが待ちきれません。ぜひ有名な屋台の食べ物を試して、地元の市場を訪れてみてください。絶対に、フードシーンを探索することは、新しい場所を体験する最良の方法の一つです。そして、史跡も忘れないようにしましょう。この町の過去について学ぶのは魅力的でしょう。私も同感です。古代遺跡を歩いたり、博物館を訪れたりすると、歴史の旅になります。私たちは美しい思い出を捉え、その過程で多くのことを学びます。美味しい料理、豊かな歴史、そして素晴らしい体験に満ちた冒険になるでしょう。ジョン、あなたと一緒にこの旅に出るのが待ちきれません。アンナ、忘れられない旅の準備をしましょう。すべての瞬間を最大限に活用しましょう。教訓31、ルーティンにポジティブな変化を起こそうとしてきた。ねえ、アナ、ルーティンにポジティブな変化を起こそうとしてるんだ。それについて聞きたい。こんにちは、ジョン。もちろん、あなたが何をしてきたか聞きたいです。さて、まず、早起きして朝のジョギングに出かけました。本当に。すごい、ジョン。定期的な運動は健康に素晴らしい効果をもたらす。絶対に、元気が出て、その日に取り組む準備ができた気がします。朝のシンプルなジョギングが、その日の残りの時間をポジティブな雰囲気にしてくれるのは驚ジョギングくべきこの後は、とです。ストレッチ体操も取り入れ始めました。ストレッチは柔軟性を高め、筋肉の緊張を防ぎます。グッドコール。さらに、心をすっきりさせ、新鮮な視点で一日を始めるのに最適な方法です。それは本当です。運動には、ストレスを軽減したり、気分を高めたりするなど、精神的なメリットもあります。まさに、私の全体的な健康状態がポジティブに変化していることに気づきました。それを聞いて嬉しいよ。ジョン、良い仕事を続けてください。ありがとう、アンナ。私はこの新しいルーチンに固執し、前向きな変化を起こし続けることを決意しています。これ持ってるわ、ジョン。私はここであなたをあらゆる段階で応援しています。アンナ、より健康で幸せなライフスタイルを。教訓32、新製品を宣伝するアイディアが浮かんだ。ねえ、アナ。新製品を宣伝するアイディアが浮かんだ。どう思いますか？こんにちは、ジョン。よく聞くよ。あなたの考えを私と共有してください。さて、ソーシャルメディアのインフルエンサーを使って製品を宣伝しようと思っていました。いいアイディアだね、ジョン。インフルエンサーはリーチ範囲が広く、特定のユーザー層にリーチするのに役立ちます。まさに、インフルエンサーとコラボレーションすることで、彼らのフォロワーを活用し、理想的なオーディエンスをターゲットにすることができます。これは賢い戦略です。インフルエンサーはフォロワーとの信頼関係を築き、レコメンデーションのインパクトを高めています。さらに、ブランドに本物らしさと親しみやすさを添えてくれます。私も同感です。人々は自分がフォローしている人や尊敬している人からの推薦を信頼する傾向があります。また、様々なタイプのインフルエンサーを活用して、様々なユーザー層や関心に対応できます。
そうすれば、メッセージや製品のプロモーションを特定のグループに合わせて調整できます。これは双方にメリットのある状況です。インフルエンサーはオーディエンスを引きつけることができ、私たちは製品の露出を得ます。ただし、インフルエンサーが私たちのブランド価値とターゲット市場と一致していることを確認する必要があり絶対に、ます。私たちの製品に真に共感してくれるインフルエンサーを見つけることは重要です。ジョン、潜在的なインフルエンサーの調査と連絡を始めましょう。いくつかのつながりを作る時が来ました。同意しました、アナ。インフルエンサーの力で私たちの製品が新たな高みに達するのを見る準備をしてください。効果的なプロモーションとコラボレーションの成功をお祈りします、ジョン。レッスン33のんびりとした休暇が欲しくてたまらない。ねえ、アナ。リラックスした休暇が欲しかったんだ。目的地のアイデアは？こんにちは、ジョン。ハワイはどう？穏やかなビーチとのんびりとした雰囲気で知られています。それは本当にリラックスしているように聞こえます。ハワイはその自然の美しさと熱帯の楽園で有名です。太陽を浴びたり、透き通った海で泳いだり、素晴らしい夕日を楽しんだりできます。そして、美味しいハワイ料理もお忘れなく。モーポークボールとフレッシュパイナップルの味は味わえます。絶対に。地元の味を堪能したり、伝統的な料理を試したりできます。また、緑豊かな熱帯雨林を探索したり、息を飲むような滝までハイキングしたり、シュノーケリングに行ったりすることもできます。ハワイでは自然との触れ合いを楽しませてくれる様々なアウトドアアクティビティを提供しています。私たちがビーチでくつろいだり、爽やかなトロピカルドリンクを飲んだり、心配事をすべて忘れているのを想像できます。日常の喧騒から離れ、活力を取り戻す休暇になるでしょう。ワクワクしてる、アナ。ハワイ旅行の計画を立て、本当にリラックスした休暇の準備をしましょう。私を頼りにしてくれ、ジョン。水着を用意して、島で至福のひとときを過ごしましょう。砂浜、穏やかな波、そして究極のリラクゼーションへ、アンナ。レッスン34、ニュースフィードをスクロールするのに多くの時間を費やしている。ねえ、アナ。私は自分自身についてあることに気づきました。ニュースフィードをスクロールするのに多くの時間を費やしている。こんにちは、ジョン。言いたいことはわかるよ。時々、自分も同じことをしていることに気づく。何が起きたの？まあ、並んで待っている時やコマーシャルの最中など、他に何もすることがない時は、ニュースフィードをスクロールしていることさえあります。ああ、なるほど。ダウンタイムの瞬間でも、それが反射になったようですね。まさに、何も考えずに自動的に指がソーシャルメディアアプリに移動するようなものです。これは、このデジタル時代では一般的な習慣です。私たちは常に情報や最新情報を大量に受けています。分かってるけど、そのせいで他のことを見逃しているような気がする。それは理解できます。バランスをとり、ソーシャルメディアに時間を浪費させないようにすることが重要です。そうだね、アンナ。この習慣を断ち切って、現実世界でもっと存在感のある存在になりたいです。一つのアプローチは、無意識にスクロールするのではなく、ソーシャルメディアをチェックする特定の時間を設定することです。それはいい考えだ。日中はソーシャルメディアに特定の休憩時間を割り当てることができます。自由時間を決めさせる必要はありません。そして、読書、趣味、友達と過ごす時間など、楽しいアクティビティで他の瞬間を充実させましょう。私はそれが好きです。時間を取り戻して、
自分にとって本当に大切なことに集中するときです。わかった、ジョン。小さな一歩が大きな変化につながることを忘れないでください。適切なバランスを見つけることがすべてです。励ましてくれてありがとう、アンナ。スクロールの習慣を断ち切り、より充実した人生を送りましょレッスン35、何かサポートが必要だと思う。う。ねえ、アナ。最近、ちょっと圧倒されてるよ。何かサポートが必要だと思う。こんにちは、ジョン。君がそれを認めてくれて嬉しいよ。助けを求めることは強さの表れだ。そうだね、アンナ。物事が一人では対処しきれないと感じたら、手を差し伸べることが重要です。絶対に。頼りになる人がいると、世界に大きな変化をもたらすことができます。親しい友人や家族と話すと、本当に気分が良くなると思います。それがスピリットだ、ジョン。自分の考えや気持ちを分かち合うことで、慰めや視野が広がります。人生の課題に直面しているのは私だけではないことを知って安心しています。私たちはみんな、時々支援を必要としています。それは人間であることの自然な部そうだね、分です。アンナ。少し助けてくれれば、きっとこの大まかなパッチを乗り切ることができるよ。思いやりと理解のある人々に囲まれていると、必要な強さと励ましが得られます。それを思い出させてくれてありがとう、アンナ。そろそろ手を差し伸べて、他の人に手伝ってもらうときです。どういたしまして、ジョン覚えておけ、体重を自分で運ぶ必要はない。少し手伝えばずっと気分が良くなるよ。サポートを求め、つながりの力を受け入れることにしましょレッスン36、上司にそのことについて話したことはありますか？う。ねえ、アナ。仕事についていくつか懸念しているとおっしゃいましたね。そのことについて上司と話したことはありますか？こんにちは、ジョン。まだだ。彼らにそれを話すのをためらっていた。懸念事項を伝えることは重要です。彼らは助けてくれたり、何らかのガイダンスを提供したりできるかもしれません。わかってるけど、彼らは私の懸念を理解したり、真剣に受け止めたりしないのではないかとあなたの思います。不安はわかりますが、試してみる価値はあります。オープンなコミュニケーションはポジティブな変化につながる。その通りだ。ジョン、考えをまとめて、適切なタイミングで上司と話し合うべきだ。言いたいことを準備し、懸念事項を丁重に表現してください。彼らはその返答にあなたを驚かせるかもしれません。頑張ります。今こそ一歩踏み出して、その問題に直接取り組む時だ。それがスピリットだ、アナ。恐れが解決策を見つけるのを妨げてはいけません。励ましてくれてありがとう、ジョン。勇気を出して会話をするよ。アンナ、これ持ってるね。効果的なコミュニケーションとポジティブな結果への道です。おめでとう、ジョン。ご支援に感謝します。レッスン37、チョコレートチップクッキーの新しいレシピを試しています。ねえ、アナ。チョコチップクッキーの新しいレシピを試してるんだ。その過程を知っていますか？こんにちは、ジョン。もちろん、手伝うよ。まず、すべての材料を集める必要があります。わかった。小麦粉、砂糖、バター、チョコチップがあるよ。次は何？次に、バターと砂糖を軽くふわふわになるまで一緒にクリーム状にします。バターと砂糖をクリーム状にします。確認しろ。じゃあどうする？
その後、卵を一つずつ加えてよく混ぜます。卵を一つずつ加える。わかった。そして次のステップは？次に、小麦粉、重曹、塩などの乾燥した材料を徐々に加えます。乾燥した材料を徐々に加えます。わかった。どれくらいの時間焼けばいいの？クッキーを華氏350度、摂氏175度で約10から12分間、または端がきつね色になるまで焼きます。華氏350度で10から12分。焼き上がる時間ができました。それから焼き上がったら、天板で数分間冷ましてから、ワイヤーラックに移して完全に冷まします。天板で冷やしてからワイヤーラックに移します。わかった。アンナ、指導ありがとう。どういたしまして、ジョン。自家製のチョコチップクッキーをお楽しみください。美味しくなるよ。味わうのが待ちきれません。ベーキングを成功させ、甘党を満足させるために頑張ってください。レッスン38、ピクニックを計画してみませんか？ねえ、アナ。今日はとてもいい天気だ。ピクニックを計画してみませんか？こんにちは、ジョン。それは素晴らしいアイディアのように思えます。私はピクニックが大好きだ。パーフェクト。屋外での楽しい食事のために、サンドイッチ、フルーツ、ドリンクを用意できます。座って日光浴を楽しめるように、心地よい毛布を持ってきます。そして、軽食や遊びやゲームにぴったりのフリスビーも忘れられません。自然と仲の良い仲間に囲まれて、リラックスして楽しい一日を過ごせます。公園内には景色の良い美しいスポットがあります。それは素敵ですね。ピクニックを楽しみながら自然の美しさを満喫できます。さらに、キャッチアップしたり、ストーリーを共有したり、一緒に充実した時間を過ごすことができます。リラックスして、この美しい一日を最大限に活用するのに最適な方法です。楽しみにしてるよ、アンナ。忘れられないピクニックの思い出を作ろう。同意した、ジョン。笑い、美味しい料理、そして素晴らしい仲間がいっぱいの素晴らしいピクニックに行きましょう。レッスン39、後で映画を見たいですか？ねえ、アナ。いつか後で映画を見る。こんにちは、ジョン。もちろん、そうしたいです。どんな映画を考えているの？好評を博している新しいアクションコメディ映画があると聞きました。ワクワクしそう。笑いとスリリングな瞬間を楽しみにしています。素晴らしい。上映時間を確認して、お二人にとって都合の良い時間を決めましょう。夕方なら空いてるよ。あなたはどう？夜は私にも聞きます。午後7時のショーを目指しましょう。パーフェクト、劇場で会いましょうか、それとも近くで会いましょうか。劇場で会いましょう。ポップコーンを買って一緒にいい席を探しましょう。計画のようですね。楽しみにしてるよ。私も、アナ。夜は楽しい映画になるよ。それではまたね。じゃあまたね、ジョン。エンターテイメントとポップコーンの準備をしなさい。教訓40、最近、リモートワークについて考えています。ねえ、アナ。最近、リモートワークについて考えています。すごいことだと思いませんか？こんにちは、ジョン。絶対に。
リモートワークにはメリットがあります。どこからでも仕事ができます。それは本当です。自宅での快適さを楽しみながら、または旅行中でも生産性を上げることができます。個人のニーズに合ったワークライフバランスを実現するための柔軟性と自由度を提供します。まさに、長い通勤や特定の場所に縛られることはもうありません。遠隔地に住んでいる人や、柔軟性を必要とする個人的なコミットメントを持っている人に機会をもたらします。また、交通費や作業関連の衣類などの費用も削減できます。さらに、人々が自分の好みやニーズに合ったセットアップを作成できるため、より健康的な職場環境が促進されます。居心地の良いコーヒーショップや美しいビーチで働くことを想像してみてください。可能性は無限大です。夢のように聞こえますよね。しかし、規律を保ち、生産的なルーチンを維持することは重要です。絶対に、リモートワークには自発性と効果的な時間管理が必要です。適切なバランスが取れていれば、リモートワークは多くの人にとってゲームチェンジャーになる可能性があリります。モートワークがもたらす自由と柔軟性を応援します。乾杯、ジョン。仕事の未来を受け入れ、それがもたらす特典を楽しむことです。